コンビニ最強電撃使いを目指す VTuber ミサカレントです。今回はね、アブリボンを使ってランクじゃなくてカジュアルに潜ろうと思います。まあこのアブリボンっていうポケモンがまあ強いんですけど、まあネバネバレット4の中でね、非常に優秀な、まあ、ポケモンだとね、個人的には思ってて、まあ剣盾時代のね、ネバネバネット要因として僕はかなり愛用していました。まあ、すり替えだったりいろんな補助技とかも覚えてくれるんで、まあ結構優秀なポケモンの一匹だなとは個人的には思ってはいるんですが、まあ初手はアブリボンから投げていきつつ、ネバネバネット巻いていって、こういうイーユイ、オーガポン、カイリュウ、ジャラランガといった中速アタッカーを用いてね、相手をボコボコにしていくといった感じでいきますけども、どうしよっかな。とりあえずジャラランガいけそうなんで、ジャラランガ、あら、スイッチオーガポンでいくか。対戦よろしくお願いします。はい、まあ今回はね、アブリボンが活躍するというより、まあ、起点を作るという感じなので、まあ起点作成要因としてね、優秀であるというところをね、僕は見せていきたいんですよ。さあ、ブーストエナジーで素早さを高められていくのですが、まずは私はしびれ斧から入ります。炎の舞、はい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 。まあ、特攻上げられたらやばいけど、特攻上がらないでお願い、頼む。オッケー。そう、しびれ骨を覚えるのがね、本当に優秀で、ここでね、ネバネバネット負ければ、こういう中速アタッカーたちがね、輝けると。はい、もうこれするだけでアブリボンの仕事はね、完遂したようなもんだから。毒石はやばいな、毒石はやばい。あー、そういうことしてくるんだ。ちょっとめんどっちいねー。あー、Cダウンでかいかも。吹き飛ばし、どっちもやだ。安いって言うならジャラランガがいいかな。いや、オーガポンダメだって。どうしよっかなー。いやー、でもやることねえなー。いや、研磨するか。吹き飛ばしされたらされたでいい。朝の日差し、はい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 。だったらもうアンコールしちゃおっかなー。でもアンコールって技は基本的に上取れればもう強いみたいなとこあるから、アンコールオッケー。もう相手ね、素早さ下げまくりやから、こっからネバネバネットで、もうこっちとしては怖いものはないんだけども、まあ最悪負け筋があるとするなら、ドラパルとか、ドラパーがクリアボディだった場合が、まあ、負け筋になるのかな。剣の前詰ませてくれるんだ。へぇー。まあ、毒ダメだるいな、ほんと。一旦ウッドホン打つわ。まあ、毒ダメ分は回収できるな。オッケーオッケーオッケー。はいはい。相手朝の日差ししてますけども。アンコール切れる。このターンが、キーポイントとなる場面なんだけど、まあ、アンコールでいいか。はいはい。引っ込めます。誰来るんだろう。オーガポン。はいはいはい。オーガポン出されても別にいいんだよな。ネバネバネットで、
素早さ上がります。でこっち型破りだから頑丈貫通できるんですよね。なんで剣前で4積みしたウッドホーンをオーガポンが耐えるかって言われたら耐えないわけですよ。ネバネバネットが効いてるね。完璧だ。オーガポンが動きやすいもん。この足りない素早さを補えてるの本当にでかい。相手ラス位置誰かによるんだけど、誰だろうな。まあミミッキュだったらテラス切りたくはないんだけど、まあここは素直にスタコンボ打ちましょう。まあ耐えられるよね。はいはいはい。吹き飛ばし。あー、まあテラス切るべきだったか。まあまあまあいいでしょう。まあ十分ね、オーガポンは回復できたんで。で、毒になってここアブリボンが散っていくんで、こちらとしては非常にありがたいですよね。またオーガポン出せばいいから。殻破りを、殻破りじゃねえ。型破りをね、ふんだんに使っていけばいいだけですから。はい、またオーガポン出します。裏誰なんだろう。いやー、鉄の毒ガもね、やっぱアブリボンが麻痺をさせてくれたおかげで上取れてるんで、いや、マジででかいと思うよ。さあ、ラスト。まあ、ミミッキュだと思うけどなー、さすがに。オリランダーか。相手もテラスタルを切っていない状態なので、まあとりあえずテラス読みウッドホーンから入っていいと思うんですけど、岩テラスでしょう多分。ウッドホーン打ちます。あれテラス切らない。なるほどね。なんでだ。なんでだ。まあいいんだけど、10万馬力か。はたき。まあ固有の持ち物を持ってるので、はたき落とすことはできないと。減らす切ってこないのか。ちょっと厄介だな。減らす切ってこないのマジでちょっと厄介なんだよな。どうしよっかな。でもさ、ここ、スタコンボ打ってまたテラスタル切られたらだるいから、もうウッドホーン打つわ。あとは裏のジャラランガに任せることにします。はたき連打。はい、これ毒耐えないかな。毒耐えたらめちゃくちゃでかいけど、あ無理か。あーやばいかも。やばいかも。やばいかもしれないんだけど、いやー多分大丈夫かな。ここはもうソウルビート打っちゃっていいでしょう。ソウルビート打ってドレパン連打してれば、まあ毒ダメもそんなグラスフィールドのおかげで痛くないと思うから大丈夫だと思うんだけども、はたき、はい。まあ、イカサマダイス取られる分には全然ね。もうこっちとらね、花からスケールショットなんて打つ気ないから、全然問題ない。これこだわりか？これスカーフじゃね？今気づいた。ジャラランガに、はたき打つのおかしくね？これこだわってんな。いや、でも耐久あるわ。ここで畑打ったらもうこだわり。あ、こだわってるやん。こだわってるやん。そういうことね。まあ、理解はしたが。まあ、これはアブリボンのおかげで勝ったと言っても、
いいのではないだろうか。というわけで対戦ありがとうございました。それでは次の試合へどうぞ。はい、対戦相手が見つかりました。ザックさんよろしくお願いします。相手のパーティー氷統一ということで、アブリボンでネバネバネット巻きながらオーガポンイーユイで破壊したいところなんですが、まあイーユイは置いといて、イーユイじゃない方がいい気がしてきたんだよな。アブリボンでネバネバ巻いてオーガポンジャラランガっていう流れでもいいかな。ジャラランガで鋼テラス切っていければ勝てると思うんだよな。対戦お願いします。まあ、初手が誰かっていうのは非常に重要なんだけども、セグレイブか。まあ、幸いにもセグレイブについてはスケールショットが当たらないので、ここはネバネバネットから入りましょうか。まあ、テラッサル、何テラスだ、地面テラス、はいはいはい、地面テラスってことはスケールショットないタイプか。これイカサマダイス、さすがにダイスだったら、もうこれテラス切ってウッドホーンで、いや待て待て、落ち着け。ここはテラス切ってアンコールしてからウッドホーンだな。うん、アンコールします。スララ受けて効率的に体力管理をしていきたいから、ここはテラス切ってアンコールでいいと思うんだけど、よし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 、あでも結構耐えるね。まあ、イカサマダイスだろ、さすがに。まあ、相手もたまらず交代してくると思うんで、まあ、交代先に、ウッドホーンを。いや、これテラス切ったら、ジャラランが腐るな、めちゃくちゃ。ま、しゃーないけど、まあ、ウッドホーン打ちましょうか。まあ、引っ込めるよね、オッケーオッケーオッケー。これはパオジアンかな。さあ、ネバネバネットに引っかかってくれるので、ウッドホーンで全回収していくと。いいね、いいね。で、うん、ここ多分不意打ちとか、その辺してくるかと思うんだけど、ここはジャラランガ投げでいいかな。オッケー。で、これ上取れてるから、なんでもいいな。ドレパン打つわ。いや、これでかいでしょ。これ。アブリボンが圧力をかけていってる、ネバネバネットで。まあ、裏、まあ、ネバネバネットも打てるポケモンって基本的に遅いポケモンが多いから、セグレイブ対面だと、まあ、イカサマダイス今回持ってたっぽいんで、鉄の包み、はい。
ブーストエナジー。はい。まあ、特攻上がんのだるいけど。これドロポン打ったら強いけどさ、さすがに冷凍ビームとかフリーズドライだよね。さすがにここはオーガポン出させてもらいます。いや、ネバデマデッドのいいとこ出てるなぁ。オッケー、完璧。凍らないね。ウッドホーム安定の場面になったんで、ウッドホームぶちかまして勝ちっすね。これネバネバネットが生きてるな。本当にネバネバネット打てる界隈の中では素早さトップ124だから、もうほぼほぼ確実にネバネバネットが打てる。先制技持ってるポケモンなんて大概あれだから、アブリボンに弱いポケモンばっ、弱いっていうか遅いポケモンばっかだから、そう考えたらめちゃくちゃ安定してネバネバネット負けるんで強いですね。そもそもネバネバネットとオーガポンの相性が普通にいいから、オーガポンが強い動画になったかっていう説はまあ諸説あるんだけど、アブリボンの良さっていうのは本当素早さにあると思うんで、その素早さを生かしてネバネバネットだったり、あとはシビレゴナがね、非常に優秀で、もうどうしてもね、羽ばたく髪とかパオジアンとか鉄の包み、その辺の素早さが高くて抜けないようなポケモンに対してシビレゴナで素早さを制限しながらネバネバネットを打つことができるっていうポイント高いと思うんで、まあ、ネバネバネット要因で使うならアブリボンが一番優秀かなと個人的には思います。まあ、夢特性でスイートベールがあるんだけど、まあ、スイートベールは挑発とかが、挑発あくびも効かないんだってかな。まあそれがあるので、まあ、スイートベールで使うのも違うわ。自分や味方のポケモンは眠り状態にならないってことなんで、まあ、あくびループとかも回避することができる。ということで、まあ、初手でね、起点作成要因のカバルドンとか、まあ、ヘイラッシュに対しても、まあ、強くいけるかなっていうところもあるので、まあ、僕的にはリンプンの方が強いとは思うんだけど、まあ、今回はね、まあ、起点作成型、アブリボンを使っていきました。というわけでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。というわけでバイバーイ。